さあ皆さん元気ですか？チョコレート食べてますか？今日はですね、簡単にできるふわふわのスフレパンケーキ、こちら紹介したいと思います。最後まで作れなってください。では行きましょう。お願いします。はい、じゃあちょっとまず粉なんですけど、粉をふるってください。必ず薄力粉とベーキングパウダーですね。でこれちょっとポイントでコーンスターチ今回入れます。なかったらもう最悪小麦粉でもいいんですけど、コーンスターチにしてあげることによって硬くなりすぎずふわっと焼けて、弾力も出ます。これ結構今回のポイントですね。これをふるいます。はい、でこれちょっとポイントなんですけど、今1回ふるったんですけど、これちょっと見えづらいんですけど、ここね混ざってないんですよ。なので粉は 2,3 回ふるってもらうと綺麗に混ざるので、この後2回ふるって用意しておきます。はい、これ卵なんですけど、卵黄と卵白に分けたくて、こっちが卵白ですね。はい、こうやって分けといてください。じゃあこれさっき割った卵黄に牛乳をまず入れちゃいます。でここでしっかり混ぜて、はい、でここにさっきふるっといた粉も全部一気に入れちゃってください。で粉にさっきのこの卵黄とか牛乳の水分をしっかり粉に吸わしてるイメージですね。でここも混ぜすぎとかないので、結構しっかり混ぜといてください。はい、こんな感じですね。滑らかでちょっとこうとろっと、まだ液体ですね。こんなような感じです。ここまで準備できたら卵白にお砂糖とか入れてメレンゲを作っていきたいと思います。はい、これ卵白にお砂糖は全部一気に加えてください。でレモン汁ですね、これも一気に入れちゃいます。でなるべくすぐ泡立てていきたいと思います。さあ見てください、これもう結構限界ぐらいまで泡立ってます。ここまでだったら合わせていきたいと思います。はい、これベースですね。さっきの卵黄のやつにこれちょっとだけ一部入れて、こうやって雑に混ぜちゃって大丈夫です。こんな感じでもう雑でいいですからね。そしたらこっちのメレンゲの方に戻します。これ事前に入れてるのは2つを混ぜるときに硬さを揃えた方がこの後混ざりやすいから入れてます。他のお菓子作りとかも同じなのでやってみてください。そしたらこうやって下から上下から上って混ぜてって、はい、このふわっとした状態ですね。これを絞り袋に入れて、この後フライパンで焼いていきたいと思います。はい、これから強火で結構温めたんですけど、弱火にしてもらって、で一回余分な熱を取りたいと思います。で弱火の状態で絞って焼いていきます。でちょっとフライパン小さいので2個ずつやっていきます。結構高さが出るように広げなくていいんで、上に絞っていってください。でそしたら隙間にですね、こうやってお水をちょっと入れて、何してるかっていうか蒸し焼きにしたいんですね。これで蓋して焼いていきます。焼けました。いい感じです。さあ焼けましたよ。見てください、このプルプル感。あとふわっふわですね。やっぱメレンゲ立ってるので美味しそうです。これで完成です。
さあ最後までありがとうございます。ちょっとね食べてみたいと思います。香りがいいですね。香りがふわっとしてる。想像してたより美味しい。めちゃめちゃふわふわしてる。いや美味しいですよこれ。ちょっとねポイントのおさらいですね。これまず一番最初のポイント大事なのはメレンゲをしっかりもう泡立ててください。もう固くしっかり泡立てることによってこのちょっとふわっとしたね食感が作れます。でもう一個はこれちょっと絞ったんですけど、絞るときにこう高さが出るように絞ってもらえると焼き上がりがこうふわっと焼けるようになってます。あれがこうべちゃーってこう平らに絞っちゃうとあんまりこう高さのあるスフレパンケーキみたいなの作れないので、ぜひこう高さがね出るように絞ってみてください。あとは水をちょっと入れて蒸し焼きにするのがポイントなので、ぜひやってみてください。これねバターのせなかったですけど、バターのせてもめちゃくちゃ美味しいと思いますので、ぜひそれもやってみてください。今回も最後までありがとうございます。コメント、チャンネル登録ぜひお願いいたします。また皆さんに会えるのを楽しみにしております。また会いましょう。さよなら。